フロビート。チューブを着てきました。アフリカという大陸にはたくさんの文化とサウンドが交わっていて、今から聴いてもらうミュージックはそうやってできたものです。そしてアフロビートミュージックとはたくさんのアフリカの文化からスタイルをミックスしたものなんですよ。よし、じゃあ次の曲もみんなで一緒に手拍子をして盛り上がっていきたいんだけど、僕とスティーブンがこうしたら、みんな手拍子をストップして、アフロビート発祥の地、アフリカで生まれたかっこいいリ
リズムを聴いてください。そして僕の大好きなアフリカの太陽を感じてください。はい、ありがとう。とんでもないです。こちらこそ。お元気ですか？お元気そうです。お元気ですよ。はい、ありがとうございます。みんな準備できた？バト OK、 それじゃあ早速アニよろしく。アフロビートが僕のハートにグーッときたよ。エリも最高に楽しかった。僕が叩いていた太鼓はドゥンドゥンという名前だよ。ドゥンドゥン、ドゥン。僕が叩いていたのはジャンベ。エリもジャンベ。みんなかっこいいリズム叩いていたね。じゃあ次は
最高にかっこいいアフリカンダンスが見てみたいよね。そりゃいいね。みんなもそうだよね。わお、始まった始まった。じゃあ今からは見て聞いて一緒にアフリカンダンスを覚えていこう。まずは最高にクールなアフリカンダンサー Here we go。 バラヤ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 バラえ、こんな感じ。じゃあ次はパートに違うダンスを踊ってもらうから、まとまんなきゃ。ちょっと、このダンス、これはピがつくダンス。そう、ピから始まるダンス。ピロ、え、ピロピロ、ピロピロ、はい、もう忘れた。ピロピロダンス。違う違う。ピロのダンスできました。そう、ピロのダンス。アフリカのそれぞれの国で生まれたいろんなダンスがあるんだよ。皆さん4つのダンス覚えれましたか？覚えれました？でもまだまだ覚えれてない人がたくさんいるので、皆さんのために一度最初から説明しますね。まずは1つ目、エルモが踊っていたのはケニア発祥のチグウェンベというダンスです。次にバートが踊っていたのはガーナ発祥のピロロダンス。次にアーニーが踊っていたのはこれも同じくガーナ発祥のチョコボディダンス。そして最後、僕からみんなに教えた南アフリカのダンスが、せーの、これがグワラグワラダンス。どうですか皆さん、4つのダンス覚えましたか？徐々に覚えてきました。じゃあこの4つのダンスをジグエンベ、ピロロ、チョコボディ、グワラグワラダンス、みんなで一緒にやりませんか？いいですか？ OK、 じゃあ行きますよ。ジグエンベから5、6、7、レッツゴー。チグウェンベ、はいはい、チグウェンベ。次はピロロ、はいはい、ピロロ。ネクスト、チョコボディ、はいはいはい、ガーナ発祥のチョコボディ、はい、最後はこれが、はい、グワラグワラダンス。イエーイ、皆さんどうもありがとう。ダンサーの素敵なリズム、どうもありがとう。ちょっとみんな見てた？僕たちのダンスすごかったでしょ。あ、みんなもまさか練習してたんじゃない？ねえねえ、見て見て、エルモできるようになったよ。どれどれどれ、うわっ、ジグウェンベ、みんなで一緒にやるんせー。はい、ジグウェンベ。ちょっと待ってよ、待ちましょうよ。僕たちの踊りも見てくれない？待ちましょう。あ、そうだね、あのダンス、みんなで踊ろうよ。 Well, let's dance, everybody! みんなも一緒に踊ろう。それじゃあ、エルモは、ぐんぐんよろしくね。はい、できる？よし、パッと行くよ。オッケー。準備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 。
ボンを履くようにしてひねる。はい、せーの、ズボンを履いて、ズボンを履いて、ズボンを履いて、もっとズボンを履いて、ズボンを履いて、ズボンを履いて、もっともっとズボンを履いて、ズボンを履いて、ズボンを履いて、Thank you.
アフロビートを感じれて、みんなと一緒に踊れて最高だったよ。また一緒に踊ろうね、アフロビート。ここをこうしてこうすれば、はい、アフロビートが踊れるよ。That's right, because we are セサミストリートアフロビート。みんなまた会おうね。そう、みんな最後はピロロダンス。はい、ピロロピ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 ロダンス、ピロピロピロダンス、ピロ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 ダンス。みんなにもありがとう。待て。